大阪人形。皆様こんにちは、ゆずです。今回は関節の Q を作っていきます。もも、膝、肩、肘が各2個、首1個です。使うものは粘土板。粘土ベラ、コップに入った水、さらしです。デザインナイフ、発泡スチロール球、竹串、円定規です。それでは始めましょう。まずはももの関節球を作ります。スチロール球を粘土で包みます。直径3センチになるように作ります。次は膝と肩の球を作ります。粘土を 1.5 センチに丸めます。粘土板のマス目を参考にしています。竹串に刺していきます。次は肘の球を1センチで粘土を丸めます。首の球を 1.5 センチで粘土を丸めます。竹串に刺して立てて乾燥させます。球の足りない部分に粘土を盛ります。回して見て球になるようにします。膝と肩の球も丸い形に彫ります。回して見て球を整えていきます。次は関節球を円定規に合わせてみて、大きさと形を確認します。
肩、肘、首の球も円定規に当てて。大きさと形を確認します。次は削って球にしていきます。怪我をしないように軍手を忘れずに。円定規で確認しながら削ります。円定規を当てて削って整えます。最後に表面を軽く削ります。首、肩、肘、もも、膝の関節の9個の関節球ができました。それでは続きは次回に。